まもなく2番線に各駅停車西高島平行きが到着します。ドアから離れてお待ちください。2番線は各駅停車西高島平行きです。水道橋、水道橋。1番線に各駅停車白金高輪行きが到着します。ドアから離れてお待ちください。目黒方面は白金高輪でお乗り換えください。目黒方面は白金